皆さんこんにちは、ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今回は、前回に引き続き、セバスチャンを特集するよ。前回はヨルガン対策にセバスチャンを使ったんだぜ。今回はさらに深掘りしてセバスチャンを解析するわけだな。そうなんだよ。まあ主にウプ主目線になるけど、なるべくセバスチャンの強さを伝えたいと思うよ。それでは、ゆっくりしていってね。では、今回はセバスチャンについて、改めて特集するよ。よろしく頼むぜ。前回のセバスのヨルガン対策で使ったんだけど、まああれもちょっとヨルガン対策っていう一つに絞ったやり方だからね。今回は、もう少し深く根掘り葉掘り振り下げてみたい感じですよ。正直な話をすれば、ぶっちゃけセバスってどこが強いんだ？そうそう、ウプ主も最初はそんな感じでね、どういう時に使えばいいのか、全然わかんなかったから。そういう人もいるかもしれないし、わかりやすく解説できるといいな。そうだね。ウプ主は結構カープチームに入れて活躍できてるから、今回はさらに攻撃的なセバスチャンの使い方について、実演を踏まえてやっちまいますよ。そいつは楽しみだぜ。まず最初に、なんといってもセバスチャンの説明だね。まあ、これをしないと話にならないからな。そうそう。では、予算を召喚。さて、ではまずセバスチャンのスキルから解説させてもらうよ。ややこしくて複雑なところがあるから、なるべくわかりやすく説明できたらいいかな。それじゃ、まずはセバスチャンのスキルを順番に紹介するよ。それじゃ、まずは第1スキルの静音への消化だよ。これは前回のヨルガン対策で注目して特集を組んだけど、デバフ解除とデバフ防壁、つまり、デバフ対策スキルだよ。ほとんどのデバフを防ぐことができるから、かなり有効性は高いね。ってことは、防げないデバフもあるわけだな。そうそう。ヤスミンの毒とか、マヤのダメージとかね。でも、スタンとか、双子の水マークとか、対策できるデバフはかなり多いよ。大体のデバフを防げるからやっぱり強いんだよね。そうなのか。ヨルガンとかもセバスの前じゃ弱くなるんだな。そうだね。サポート役としてはかなり厳しくなるかな？ヨルガンも厄介だけど、セバスもまた厄介なんだよ。厄介ってのは連鎖するんだな。そうそう。ついでに、これはおまけというか、セバスのアーティファクト1のバフがクリティカル付与と上昇のバフになってるよ。つまり、どういうことだ？第1スキルのおまけで全員にクリティカルがつく感じだよ。ヤスミンのアーティファクトバフも同じなんだけどね。そうなんだな。まあ、これだけだと単純にクリティカル付与だけだから、クリティカル目的ならヤスミンを使えばいいんじゃないって思う人もいるかもね。ヤスミンなら火力にもなるしな。そうそう。ヤスミンとカークは、これまでも紹介してたからね。ただ、他のスキルもあるから、もう少し見てくれると、セバスがよりクリティカル向けってわかると思うよ。まあ、もう少し、説明したらわかるかな？わかったぜ。それじゃ、さらに深掘りしてくれ。わかったよ。次は、第2スキルの、戦いの歌だよ。これは、クリティカルステータスを持つ味方に赤い音符が取り付く感じなんだけどね。この赤い音符が取り付くと、クリティカル率が増加するって感じだよ。でも、カープとかクリティカルステがないから意味ないよな。そうだね。ここが少しだけ複雑なところなんだけど、さっきの第1スキルで、クリティカルが付与された状態だと、カークにも赤い音符が取り付くんだよ。つまるところ？カークもこのスキルの対象になる時もある。なる時もある？そうそう。マリサの言う通り、カークはもともとクリティカルを持ってないからね。この戦いの歌の音符がつくには、クリティカル持ちが条件なんだよ。だから、何らかの方法でカークにクリティカルを付与しないといけないんだよね。それがさっきのセバスのアーティファクトバフか？そうそう。このバフがついてる時に、うまく重なれば、さらにクリティカル率が上がるって感じね。少しややこしいな。別のやり方だと、ジェットで最初からクリティカルをつけたままにしておくやり方もあるよ。これだとセバスがスキルを発動しなくてもジェットでクリティカル付与されてるから、このスキルの対象になって、クリティカルが上がるって感じね。だからジェットとセバスはコンビで使われることがあるよ。そうなのか。まあ後でその威力を見てもらおうかな。それも含めて、後で解説するよ。わかったぜ。さて、次は第3スキルの単独行動だよ。これはね、かなり強力だよ。戦いの歌が発動してる必要があるんだけれど、その時にクリティカルが発動すると、追加ダメージが与えられるんだよ。ちなみに、どのくらいなんだ？ウプ主のセバスで、だいたい5割の追加ダメージかな？これがあるからセバスのいるクリティカルチームはかなり凶悪になるよ。まあ、これもね、あと実際にその凶悪さを見てもらった方がいいかな。そうか。美味しいところは後に取っておくんだな。
まあ、そういうことだよ。まあそれでも、簡単にどんな感じか最初に説明しておくとね。カークの攻撃が5万ぐらいだとして、クリティカルだと倍の10万ダメージ。それで単独行動の効果でさらに 50% 分のダメージが追加。もうとりあえずやばいのは分かったぜ。カンスト状態だとこんなのもあったりするからね。この右下にいるヨルガンのダメージ量を見てもらいたいよ。なんかものすごいことになってると思わないかい？いや、もうこれ完全にあかんやつだろ。単独行動で追加されたのはピュアダメージの方ね。カークスキルにクリティカルと単独攻撃が乗ると、こんな化け物ダメージが出るよ。完全にオーバーキルなんだけどね。それだな。まあ、カークスキルのタイミングでドンピシャで当たることはあまりないけど、通常攻撃は追加ダメージが出るときは比較的多いような、って気がするよ。回数が多いからそう見えるんだろうけどね。カークスキルのクリティカルはそれだけでも最強に強いんだぜ。それに追加ダメージまで、恐ろしいよ。そうだな。それじゃ、第4スキルの紹介だよ。最後は、公衆の偶像ってやつね。これはバトルが始まるときに、セバスのスキルゲージがある程度溜まってるってやつだよ。そのおかげで第1スキルが使いやすくなるんだよね。そうなんだな。まあ、デバフ解除とか、クリティカル目的にセバスを入れると、こうやってすぐに発動できるようにしてると地味に嬉しいよ。かゆいところに手が届く感じね。結構便利な感じだな。これがあるからセバスは先制してスキルを発動できるからね。色々とスキルが連鎖してて、やっぱり便利だよ。うまく絡み合ってるんだな。そうそう。これに他のヒーローが絡み合うと、さらに凶悪だよ。絡ませてくれるんだろ？もちろんだよ。セバスとカークの絡みを見せてあげるよ。それじゃあ、まずはこの構成のバトルを見てもらおうかな。今回のこちらの構成は、カークフェイスレスにジェットセバスネブラだよ。めちゃくちゃ攻撃的だな。そうそう。最初から一気に仕掛けて、やられる前にやる、そんな感じだよ。完全に短期決戦って感じなんだぜ。キンクリも必要ない感じだな。そうだね。回復薬がいないから、倒される可能性も結構高いんだけど。でも、相手の双子構成を倒せるかどうか、期待してもらいたいね。そうだな。では、参ります。始まりました。このバトル開始の時にセバスだけゲージが上がってるよ。まず、カークの通常ダメージ。バスクリティカル。ものすごい削れてるぜ。ここでセバスが第2スキル発動だよ。赤い音符がまとわりついたぜ。この時クリティカルが出ると、ものすごいダメージだよ。ラーズたちにドカンといったね。またまた大きく削ったんだぜ。G 様に会心の一撃。ぶっ倒したぜ。そして試合終了。どうだったかな？ものすごく早く終わったね。やられる前にやったな。結構激しく暴れ回った感じだったぜ。そうだね。カークスキルとクリティカルが重なったりとか、一撃必殺ぐらいのダメージになってたからね。凶悪だったな。こういうジェットとネブラの組み合わせも、相性がいいからね。キーラチームとかで、ブレンダーっていう名前で使われたりするんだけど、あのキーラの構成は厄介だよな。今回はカークチームを使って似た構成でやってみたけど、やっぱり凶悪だね。赤音符クリティカルにカークスキルが重なると、もはや笑えるダメージになっちゃうから、一度見せたかったけど、今回はできなかったよ。それはちょっと残念だな。あと、少しだけセバスの第2スキルを解説するよ。赤い音符のやつだな。そうそう。今回はジェットがいたから、最初から全員にクリティカルステがついてたんだよね。だからみんな赤音符のスキルの対象になってたんだよ。第2スキルの発動条件が、クリステ持ちだから、なかなか難しいんだよね。少し面倒なんだな。そうなんだよね。他にもヤスミンのアーティファクト1バフを使ってつけるやり方もあるね。いろんなやり方があるんだな。そうそう。また、どういう構成がいいのか、検討してみたいね。そうだな。セバス単体でカークスキル赤音符クリティカルは結構条件が限られるかな？今回の構成は、超短期決戦のやり方だったけど、サポートがセバス一人も、もちろんありだよ。前回のヨルガン対策の時も、地味にカークスキルクリティカルは出ていたからね。あの一撃でアスタロスを倒したんだな。そういう意味では、やっぱり恐怖の一撃なんだぜ。そうだね。セバスを一人だけ入れても、こうやってこんな一撃必殺が出ることもあるから、カークチームの強化にも、ぜひ興味を持ってもらいたいね。そうだな。またウプ主がセバスを含めたいろんな構成を検証するから、また期待してもらえると嬉しいよ。最近のアドベンチャーは、このカークセバス構成ばっかだよ。
そういえば、アドベンチャーで思い出したけどね。何をだ？相手にヨルガンがいたから、ちゃんとセバスを編成に入れたんだよ。用意周到だな。普通の対策じゃないか？その日はデイリーバフがあって、ヨルガンのゲージ上昇がマシマシ状態でね。セバスのゲージを上回って、完全に封殺されてしまったよ。ヨルガン強すぎて草。まあ、こんなこともあるから、どんな時も慎重に、って思ったよ。少し特殊な事例だけどね。まあ、一応知っておいて損はないかもなんだぜ。そうそう。では、今回はセバス解説の動画になりました。改めてカークセバスに興味を持ってくれると嬉しいよ。最後まで見てくれてありがとうございました。また、次の動画で会おうぜ。ではでは。ご視聴、ありがとうございました。